さんこんにちは、シューチャンネルです。撮影日が6月16日ということで、約1ヶ月ぶりのナレーション動画ですね。現在もうすぐ21時を回ろうとしています。こんな遅くに何を撮影するのかというと、終電ネタを本日からやっていきます。今回はこの後にやってくる快速機密の最終2本前の電車に乗っていきます。私が乗る20時51発の快速機密は終点後に見どころがあるので紹介します。それではやっていきましょう。帝国通り快速上総一宮駅の E217 系が発車していきました。 E217 系も残り3割を切り、見かけることが本当に少なくなりましたね。今回は普段乗らない造血3号車に並んでます。さらに来た車両は E217 系。勘がいい人はここで気づくでしょう。運用情報通り Y101 編成が来てくれました。五井駅でまあまあ乗客がおりましたね。内房線はあまり速度を出さないで走行するので少しまどかしいです。造血3号車は空気輸送状態になりましたね。隣の号車は2、3人は乗ってるみたいです。次は終点、君津です。なんと最後の区間で E217 系が本領発揮します。
ここの区間めちゃくちゃ揺れるので、つり革がすごいことになってます。カメラ回すのも一苦労です。終点、君津駅に到着です。もちろん行き先は回送になってます。千葉駅から約50分乗車しましたね。この後 E217 系はどうなるんでしょうか。ところで目の前に2本の留置線がありますね。そう、快速君津駅の最終2本前と1本前はここに留置されます。最終君津駅だけは中線で停泊です。到着して約15分後に発車していきました。Y101 編成と Y31 編成はここで一夜を明かします。運転士さんも降りたのでもう少し通電すると思います。最終君津駅1本前の E217 系も発車していきました。今回は E217 系が2本並ぶ光景が見れます。せっかくなので、君津駅の外からも撮ってみます。雨なのが少し残念ですが、この際どうでもいいですね。E217 系、まだ2本とも通電してますね。もし取りに来る場合は運用情報を確認してから来てくださいね。
定語運用と述語運用にどちらとも E217 系じゃないと見れない光景です。これで本日の動画は以上となります。ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。8月まで走れば落成30周年を迎えれますが、4番線に来た列車も E217 系ですね。ザ・神経列車両って感じですね。